ラエル人に告げて言え。この第7月の15日には7日間にわたる主の仮用の祭りが始まる。あなた方は7日間仮用に住まなければならない。イスラエルで生まれた者は皆仮用に住まなければならない。これは私がエジプトの国からイスラエル人を連れ出した時、彼らを仮用に住まわせたことをあなた方の後の世代が知るためである。私はあなた方の神、主である。仮用の祭りは杉越の祭り、七州の祭りと並んでユダヤの三大霊祭の一つです。出エジプト記にあるように、神がエジプトで奴隷生活をしていたイスラエルの民を救い出され、そこから荒野で過ごした40年間を仮の住まい、すなわち仮用で過ごしたことを記念する祭りです。この期間、イスラエルの民は主の前に捧げ物を捧げ、この祭りを喜び祝い、実際に仮用に住みます。ヨハネの福音書1章14節に、言葉は人となって私たちの間に住まわれたと記されている箇所の住まわれたとは、仮用となられたという意味であり、父なる神のもとを離れてこの地上に来られたイエス様が肉体という仮用を持って働きをなされたことを表しています。